皆さんこんにちは、イマジンです。今回はフューチャーフォックスの組み立て式ナバホガラ焚き火台を紹介します。この焚き火台は発売から5000台を売り上げたナバホガラ焚き火台の派生形であり、ナバホガラ焚き火台の最大のデメリットでもあった収納時のサイズ問題、持ち運び問題、排出問題を組み立て式にすることで大きく改善したアップグレード品と言っていい素晴らしい出来の焚き火台となっています。またデメリットを改善するだけでなく、その美しいデザインはそのままに、ナバホガラから覗く炎の揺らめきは今まで見てきたどの焚き火台よりも綺麗で心地よく、最高の癒しの時間をキャンプにもたらしてくれます。本編の動画ではおすすめのごとくその他の焚き火台との比較なども載せてますので、気になった方はぜひそちらもチェックしてみてください。